皆さん、明けましておめでとうございます。昨年の参議院選挙では、皆さんの大きなお力で共産党は躍進を遂げることができました。本当にありがとうございます。清水町議会は来年改選を迎えます。今年は私の議員生活の総仕上げとして、さまざまなことに取り組みたいと思っています。今安倍政権は社会保障の大きな切り捨てを狙っています。介護保険では要支援の方を介護保険から外す、保育では新システムとして保育の公的責任を大きく切り捨て、保護者の自己責任にしようとしています。26年度はこうした動きがますます本格的になってくると思います。安倍政権の悪政を止めることはもちろんですが、清水町政でもこうした影響が町民皆さんの生活にどのように影響を及ぼすのか、そしてその悪政を防波堤として町政がどのように守っていくのか、こうしたことを鋭く追求していきたいと思います。森野議員と協力をして、皆さんと共に、皆さんが主人公の町政を作っていきたいと考えております。今年もどうぞよろしくお願いいたします。